毎日寿命が始まる前にみんなで掃除をします。掃除が終わったら午前の授業に体操をします。授業に磯崎先生からアントニーのレベルを習います。会話には先生が私たちにゲームをしたり、質問をしたり、答えたりしました。とても嬉しかったです。金曜日の授業が終わったら仲間と一緒に飲み会へ行きました。今、ビールを飲みに行ってきます。大概